皆さんどうもこんにちは、ドラコです。さっと言うと今日はブロッコリー 500g チャレンジをやりたいと思います。でこれが海外だとだいたいちょっと 2,3 ヶ月ぐらい前に流行ったネタなんですけど、とりあえずマット・ストーニーさんという方が多分現行で一番早くて6分で、他の方が完食してても十数分かかるとかそういった感じみたいです。どんな感じになるんでしょうかね。先週ね、余談なんですけど、先週僕小話と特別編と続いてね、最近の僕にしてはちょっと計画性のない投稿が続いてるんじゃないかっていう、ね、感じだったんですけど、これを僕先週やろうと思ってたんですけどちょっと怖くなっちゃってできなかったんですよ。なんで今回今撮影日月曜日なんですけど、スタタッと、撮って、気分を新たにリフレッシュした思いでまた動画を撮っていきたいと思いますので、この薬剤動画を最後までご視聴いただければと思いますのでよろしくお願いいたします。というわけでいろいろ準備が揃いましたので、こちらのストップウォッチとこちらブロッコリーの半房3つで約510ぐらいですかね、これいらん、うん、あこれやばいかもしれん。とりあえず完食できることを目標に頑張っていきたいと思いますのでよろしくお願いいたします。それじゃあいただきます。バンバン、食べやすい。
ダメでした。あーあー、いったまあ本当に痛い。タイムは9分でした。いやーこれすごいわ。無理無理無理これ6分すごいわ。ちょっと遅すぎましたね。もうちょっと対抗できるかなと思ったんですけど、このこめかみの力やっぱ皆さんすごいですね。まあなんとか10分に切れたんでよかったんですけど、もうちょっとね1分2分早めていつかリベンジができたらいいかなと思ってます。その節はよろしくお願いいたします。それじゃあまたお会いいたしましょう。なら。あー、いった。